大谷翔平の新しい通訳であるウィル・アイアトンは吉本興業出身。吉本ではお笑い芸人ではなくスポーツマネジメント事業の社員だった。1年で吉本を辞め、その後通訳としてドジャースに入団した前田健太と専属契約を結んだ。明るいキャラのウィルさんは前見からいじられまくっていた。日系アメリカ人の父とフィリピン人の母親がおり、フィリピン代表として WBC 予選に出場している。その実力を買われ、大学卒業後にはテキサスレンジャーズとマイナー契約を結んでいた。ちなみにウィルさんの日本語が流暢なのは、東京出身で中学まで日本に住んでいたから。高校はアメリカで野球がしたいという理由でハワイへ留学している。オバマ前大統領と同じ大学にも通っており、成績優秀者の賞を総なめしている。現在ドジャースでは編成部の主任を務め、データ分析のスペシャリストと呼ばれている。そんな愛されキャラのウィルさんについたニックネームはウィル・ザ・スリル。